いくらいいエネルギーなものを取っていたとしても、自分が放つエネルギーがやっぱ制限していたりとか、ジャッジしているっていう感じなんですよね。そうすると、やっぱり完璧主義にまた戻ってしまっていて、なんか余計苦しくなりました。なので、やっぱりこのズボラ医学でお伝えするのは、やっぱ自分の感覚でいいものを食べていくっていうのもすごく大事なんですけど、やっぱり頑張りすぎないということがすごい大事なんですよね。私も外食はもちろん好きなんだけど、やっぱり外食が増えてくると体すごい疲れやすくなるんですよ。食べ物からパワーをもらう感覚っていうのが私すごくやっぱあるんですよね。それが特別なすごいものじゃなくていいんですよ。例えばシンプルなご飯とか、本当にシンプルな味噌汁とか、普通に海苔とかおにぎりとか、なんかそういうものを食べた時って、やっぱすごいなんか落ち着いたりするんですよね。でも同じご飯でも、例えばコンビニで買ったおにぎりを食べた時って、なんか落ち着くってあんまりないんですよ。